よし、唐揚げできた。食うで。里芋飯やな。おお、いいよね。どう？お茶漬けの味がする。わしも何回も試したんやけど、ビールにコーヒー入れると黒ビールになるで。黒い。黒ビール、味が黒ビールになる。やれば上で焚き火タイムや。今そうか。そうや。晩はキーマカレーとナン。これで晩いきますよ。いい。そうやろ。大胆に。おお、うまいうまいうまい。なんだこれ。うまい。あら、晩の宴が始まったで。いや、ええな。なんか言うねんな。